ばんは。こんばんは。2019年10月2日、本日は水曜日でございますね。時刻は10時12分を回ったところでございます。というわけで今日も皆さんお疲れ様でございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日ものんびりとスタートのお時間でございます。さてということでね、今日はなんかちょっとね、あれなんですよね、最近ね、プリコネっていうね、ソシャゲがございまして、そのソシャゲをやりつつ、それをね、9時ぐらいから、要は生放送の配信をしながら、こうやって、で、ちょっと前にね、その要はチャンネルというか何やらいろいろと切り替えてやろうとしたら、なんかね、大体こうエラーが発生するんですよね。どうなのかな、とりあえずいいか。とりあえず明日で、昨日もそれの先ほどはお楽しみでしたね。昨日ね、それをやってからやろうとしたら、なんかうまく接続ができなくて、なんかいろいろとバタバタしてたら、なんか繋ぐことができて、何だったんだろうなっていうね、一応そんな感じでございました。とりあえず今日のところはね、ちょっと明日私ちょっとね、明日夜からちょっとお出かけするから、今日を逃すとね、もうまた2日間ぐらい休んでしまうことになるからね、さすがにね、それはしたくないなっていうことで、今日はね、この時間帯までね、やらさせていただいております。さあ、というところでね、今日のお話でございますけども、本日に関しましては、ですね、先日大洗に行った時にね、行っていろんなお店のお話やら何やらをしてやっていこうと思いますので、1時間何卒よろしくお願いいたします。最近ですね、うちのこの番組をですね、会社の人がもうね、見ているということは、皆様方で大体の方はご存知かなと。仕事でゲーム実況することになりました。アドバイスください。仕事でゲーム実況することにね、仕事でゲーム実況するの？まずはそしたら機材からだよね。機材からこう全部確保していかなきゃっていうところだよね。もうゲーム実況なんてなんだろうね、ゲーム実況とかだったらなんかそんなにね、なんか何かを考えなきゃいけないようなことあんまりない気がするんだよな。大洗とかこっちの方になってくると、でも逆に言えばあれなんだよね。みんなが多分ね、一番やりやすい配信って多分ゲーム実況とかだと思うんですけど、逆に言えばそのゲーム実況とかはもういろんな人たちがやってるからこそなかなか難しいんですよね。でもそれでもね、ゲーム実況だったら正直人の集まりはね、いいと思うんですよね。つってもうちのこの番組なんだかんだでねやってて30人ぐらいはね平均して見に来ていただいてるわけだから、そこら辺考えると非常にこうね、うちの番組ある程度集客はできているのではないかなと、ね、思いたいところですけどね。今週末苫小牧矢印お笑いをさあ、やるというところでね、今日ものんびり1時間だらだらっとこう喋りながらね1時間やっていこうと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。時間帯都合によってはね、ちょっと45分50分ぐらいに終わらせてね、寝る姿勢に入らないとね、だいぶこう明日も早いからね。というところで今日も1時間やっていこうと思いますので、皆様方何卒よろしくお願いいたします。じゃあ今日も元気に頑張っていってみよう。 FM51.0 ザ・夜もガルパン第624回目、愛と勇気と死に編、よろしく。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県大洗町などの情報をお伝えしていく、そんな地域密着型のね、ニッチな番組心がけておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。
で、私パーソナリティ務めさせていただきますことと申しますので、何卒よろしくお願いいたします。さあというところでございましてですね、先日はちょっとねこういろいろとあってお休みをさせていただいたんですけども、本日はね1時間のんびりとやっていこうと思うのでよろしくお願いいたします。疲れなのよ。昨日ねこの番組プリのコネやら何やってたんですけどもね、10分無駄にしたあれもし可能であればね、誰かしらプリコネなどでやっている方いらっしゃったらぜひともね、クランとかそんなにこうね興味ないけど、とりあえずやってるけど今のクランじゃなくて別のとこ行きたいなーなんて人いたらね、ぜひとも来ていただければと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。さあ、ということで、今日お話しさせていただきますのはですね、先日言った、大笑いの話をメインにやっていくんですけども、今回ね、紹介させていただくところとしたら、あそこだな、あとこの話をまだ、よし、これって OK だな。さあ、昨日です。その先週ですね、土曜日に大洗行って、じゃあメロン狩りでもするかということでメロン狩りをしまして、それがね、メロンの森っていうね、鉾田にある、ちょうど大洗からだと車で2、30分程度の場所だったんですけども、そちらの方にね、行ってきまして、で、そこから帰ってきてからですね、ご飯をね、食べに行ったんですけども、それがこちらですね。だいぶこう久々にね訪問しましたけどもね、こちら、七輪さんでございますね。七輪さん、あずみさんがですねいらっしゃるねお店でございますね。で、こちらの方ね行ったことがある人は多分ほとんどだとは思うんだけど、せっかくなのでね場所のちょっと紹介やら何やらもしていこうと思いますよ。はい。昨日ですね、昨日というか先日この前紹介させていただきました、あれはどこだったっけ、あれははじめちゃんだな。はじめちゃんというねお店からね非常にこう近いです。昨日紹介させていただいた大洗の駅前のところですね。とりあえずずっとまっすぐ来るとここなんですけど、今これシャディのサラダ館だけど、今ここはじめちゃんですね。で、この伊佐浜桜通りというところをですね、こっちの方のウェルシアの隣ですねに来ると、はい、ここがですね七輪さんというね飲食店です。なんだろうね、七輪さんって何のお店なの、居酒屋っていう風によくね聞かれるんですけども、なんだろうね、あそこはお酒も飲めるし、でもどちらかといえば定食屋っていうくくりに入るんじゃないのかな、七輪さんってね。もちろんご飯以外にもねお酒、いろいろなお酒を用意していたり、あとはなんだろうね、一風変わったメニューだとかね、一時結構ツイッターなんかでもね流行っておりましたけどもね、ピッチャーチャレンジっていうのがあって、なんだろう、1.8 リットルサイズのピッチャーにいちごだとかバナナジュースだとかをね作って、それをこうね飲むっていうねものがこうありましたけどもね、あれ今はできねえだろうな。今あれやると多分俺マジで多分ね死んでしまいそうな気にするんだよね。そんなねやってもらってるんですけども、でもね普通にそもそもねすごくこうねめっちゃねうまいところがうまいねお店なんですよね。ちなみに中はですねいろんな方々からのね色紙だったりねいろんなものがね飾られております。こんばんは。はい、そうだ、名前の読み上げを忘れておりましたね。ジェイ・ターナーさんにしげさんに日本を取り戻すさん、ルナディさん、山川ボーイさんに羊さん、サワミンさん、鋼さんに川崎のじいさんさん、グラタンさんに他7種の方々もですね、改めてこんばんは。 FM50.0 夜もガルパンパーソナリティことです。よろしくお願いします。はい、というところでここら辺からまたね、話を戻していくんですけども、七輪さんのところって基本ね固定メニューが一つあって、で固定メニューとは別でねその日限定だとかこのタイミングじゃないと出てこないよっていうねそういうねものもあるんですよね。でその中でもね
特にこのお部屋に入ってからだいたいね入り口入ってから右側に行くとねすぐのところがまあだいたいお食事どころになってくるんですけどね。上島かなおさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。まあこちらのところでございますけどね、特にね入ってねだいたいこんな感じです。メニューは、安住さんのクリアファイル&タオルセットは1000円程度でしょ。で若鶏のトマト、これがすげえうめえんだよな。スキャンプさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。今はですね大洗にありますシリンさんのですねいろいろとねお話をねこうさせていただいておりますね。ループしてるなんか音ループしてる。これとしてこんばんは、はじめまして。これはやってねえからだ。多分こいつかいや、これは大丈夫だな。音ループしてる。どうも、のんびり猫さん、はじめまして。お越しいただきましてありがとうございます。うちのこの番組ですけどね、うちのこの番組でございますけどもね、ガールズ&パンツァーっていうね、アニメ作品と、それのね、なんていうんですかね、まあこう聖地巡礼というかですか、そこら辺のねちょっとこう話なんかをしてる、そういう番組でございますので、興味あったらぜひともね見ていただければと思います。で、まあビアミンのピッチャーだということで、まあビアミンのピッチャーなんかもねいろいろとこありますよ。おっす、マリンバさんいらっしゃいっす。ですね、まあこの日だいたい通常メニューはねこんな感じですね。トマトソース煮込み、これね少し前までねなかったんですよ。てか前であったんだけどちょっといろいろとあってなくなっちゃって、でその後最近になってねまた復活したんですけどね、このトマトソース煮込みのね若鶏がめっちゃうまいのよね。何がすごいってね、なんだっけ、骨付きの若鶏のやつが出てくるんだけど、なんとねスプーンで肉がね骨から外せるっていうね、しかも片手で、あれはね感動したね、初めて食べた時は、あれはすげえ美味しかったんだよな。で他にも豚のもつ煮定食、俺多分大洗っていうかね人生の中でもつ煮って正直ねそんなにこう得意ではなかったんですよね。なんかもつの感触というかさ、匂いというか風味とか苦手で、大洗のこのねここのねシリンさんに来てね、この豚もつ煮定食これおすすめだよって言われて食べたら結構ハマり込んじゃって、それから俺もつ煮を食うようになりましたね。であと他チャーシュー丼、常陸牛カルビ丼、生ビールピッチャー、サワーピッチャー、その他いろいろですね。で他日本酒もですね、ブランデー梅酒、日本酒の梅酒、獺祭の磨きだとか、あとはまあその他いろいろ生ビール、日本酒は小鉢2品付きのね晩酌セットっていうのもあったりね。どこかわからないが日本酒がいろいろあるお店は日本酒がいろいろあるお店はいいお店、そういうもんか。桐つくばっつうんですかね、特別純米酒で大洗の米で作った月の井さんの純米彦一ってやつですね。であとはおつまみのもつ煮、おつまみチャーシュー、これがうめえんだよなまたね。でもまあ個人的にね、まず行ったらまずねここをね確認してみていただきたい。このホワイトボードっていうのがこのねシンさんの中ではねもう一番こうね今旬なものが出てくるんですけども、このタイミングではですねヒラメのなめろう定食、マダイ刺身定食、マグロの中トロ刺身定食、マイカの刺身定食、刺身の盛り合わせ定食などいろいろとありますね。まあ大体どこをねところ行ってもね大体1500円ぐらいかな上限としたら。まあでもね予約限定要予約のメニューなんかもあるんですけど、そっちの方はあれだね、確かねサラミとチーズのサラダが気になる。サラミとチーズサラダが気になる。俺もちょっとね一回食べたことないんだよな、そっちの方がね。メヒカリはねうまい。ここのねこれメヒカリっていうね大洗とかでも結構ねいろんなところで出るんですけども、深海魚の唐揚げですね。まだ行ったことないんだよな。ごめんなさい、ちょっと咳込んでしまった。なんかねメニューのやつがねいろいろとあったはずなんだよね。七輪さんの定食とかだとまあ大体だけどもまあそこら辺のところかな。
まあここのね濃い冷ややっこっていうのもうまそうなんだよね。あとサザエにポテトフライ、このポテトフライもね酒のつまみとしては最高でしたね。てか鋼さんシリーズは行ったことないのか。今度一緒に行きますか。おすすめします。いろいろと美味しいものたくさんあるからここもねおすすめでございますよ。で、まあこれがね窓側の方なんですけど、窓側の方にもねいろんな方々が書いた安住さんだとかね、そういったね色紙やら何やらかね寄贈されている非常にこう賑やかなお店でございますね。で、今回ですね今私が日はこの食べたのが飯テロ番組のためにはいピザをこちら3ですね枚用意した。笑い。こちらがですねちょっと色合いが赤みが強いですけどもね、常陸牛のねカルビ定食、常陸牛のカルビ定食ですね。常陸牛をねこれでもかとねふんだんに、結構肉の量多いんだよね。多分6枚くらいは乗ってるかな。常陸牛のカルビ肉がね6枚程度乗っていて、もうこのねあとねタレがうめえんだよな。俺多分この七輪さんに行って人生本当にね大洗に初めて一人で旅行に行った時か、そのなんか前段階でツイッターで見てたらなんか七輪さんっていうところでなんか常陸牛カルビが1000円で食えるっていう場所があるぞっていう話を聞いて、マジでそんなもの食える場所あるんだ、せっかくだったらそういうね。ちなみにその時の私は常陸牛のことを、上陸牛と呼んでましたね。なんであれを日立って読むのかがね、私にはね、未だにね、理解ができない。時はも理解できない。上陸だったらまだ理解する。いやー、あれで常陸牛っていう風にさ、なんか上陸牛ってね、ひたすらこう携帯で変換しようとしてもね、出てこないんですよね。で、小藤さん、あれ、常陸牛って言うんですよって言われた瞬間に、お前嘘つき、バカタレ、そんな声読むわけねえだろって言って、常陸牛って言ったら、普通にね、変換できて、もうたまらずその子をね、泣きながら殴りましたね。なわけねえんだよ。なんでそんな字になってんだよっていうね。まあでもね、このね、常陸牛、非常にね、思い出がありますね。初めて本当にね、一人旅でさ、大洗に行って、で、まあ一人初めてじゃなかったかな。多分それ2回目の時かな。2回目にね、大洗に行って、あれなんですよ、その時はね、日野屋さんだったかな。日野屋石油店さんじゃなくて、日野屋さん、日野地さんだ、あれは。日野地さんっていうね、ホテルかな。今だとアリーナがいる場所ですね。アリーナがいるお店に行って、そこで泊まって、その前段階でもうね、なんか、まあ今でも結構付き合いのある方々と仲良くなって、で、それで泊まって、で、翌朝、平日のね、ガルパンギャラリーさんに行って、自転車借りて、あれを見に行きました。ネモフィラですね。で、ネモフィラを自転車で見に行って、その帰り際に、これから大洗からね、帰るっていうタイミングの時に、七人さんに行って、この常陸牛カルビを食べてね、帰りたくねえなって言ったら、おかみさんとかから、また来ればいいじゃないって言ってね、それで送り出されたんですけど、いやー、そんなのもあって、そういう思い出の味だったんですけどね。でも不思議なことが起こるんですよね。結構ね、何回もね、大洗に通い始めて、お店の方々とね、仲良くなってくるとね、やっぱね、こうね、親愛度が上がると変わるんですよね。親愛度というか、なんていうかね。大洗から日もうね、帰りたくねえなって言うと、昔は、また来ればいいじゃないのって言われたのが、なんで帰るんだよ、帰んなきゃいいじゃんっていう風に言われてね、いや、そりゃそうなんだけど、帰らないっていう、それは確かにね、帰らなければ一番こう幸せなんだけどねって話なんですけどね。大洗から日立公園って結構ある。結構距離はね、あったね。距離的には、だいたいね、大洗、シーサイドステーションさんから、ここから計算をして、日立の赤い公園。だいたい距離としては、13キロか。それとも13キロぐらいで行っちゃうんだね。俺がね、走ったのはだいたいこっちのルートですね。海側のね、ルートをね、取っていくんだけどね、これがまた綺麗なんだよね。特にね、ここら辺。ここのね、なんだっけ、あそこの、
大洗のアクアパーク、アクアワールドか、アクアワールドのね手前のねここら辺がねとにかくねもうねすごい気持ちよかったですね。特に5月ぐらいだったからもう全然もうすごいこう空が気持ちよく晴れてて、この道も結構好きなんだよな。なんかもう海とさ並走する感じですかね。でこの道を通ってひたすら上に登っていって味ヶ原方面に抜けてエキシビション駐車場。まっすぐ行ってだいたいねどこら辺から上に上がってったかな。多分ねここら辺だな。ここら辺から上に上がっていってここの道からずっとまっすぐ行ってここだな。この南口エリアっていうところからね上に登っていってここのね見晴らしの広場ここですね。ここにねネモフィラを見に行ったのが懐かしいな。あの時の写真残ってねえかな。大洗写真日記2017年かな。2017年5月の28日。いや違うな。5月の28、いやでも5月の28日の時点で結構あるな。ああ、エイコンさんのやつが乗っかってる。懐かしい。でもこれじゃない。大洗の写真データを見ればわかるかな。初めて大洗に行った時の写真やら何やらデータを見つけたぞ。これじゃねえんだよな。どこだったっけな。違う、これじゃない。4月の18日。この時かな。この時だ。懐かしい。わーい、縦長だぞ。縦長の写真ですね。これ。うわー、まだ持ってたわ。これがね、俺が本当に初めて七輪さんに行った時に食べたやつですね。懐かしいですね。もうあとゴールデンウィークの企画でこういうのやってたね。完全予約制で1人3500円で船に乗って大洗の学園館をね見に行こうっていうそういうやつだね。あと七輪さんのポイントカードとかまたね懐かしいね。ネモフィラは今年初めて見に行きましたが、一度は見ておいた方がいいですね。でこんなのもあったね。ちょうどね電車で行ってたんですけど、電車だとねこういうのがあったりとかね。ネモフィラの写真どっかになかったかな。あとこの日あれだな、鉄板ナポリタン食いに行ってたな。相当量あったんだよな。ちなみにその時のね天候はこんな感じでした。オス N スパさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。もう自転車でひたすらこう走って一度見てみたら週末めっちゃ混んでる。週末はねかなり混んでるね。ひたちなか南口から入ってもうこんな感じですからね。いや本当にね見に行く人はね結構いろいろとね準備をしていかないとね相当大変だからね。まあでもね花はすごい綺麗でしたよ。この時はまあ携帯だったんですけど、携帯でもまあ頑張れば綺麗に撮れるもんだよな。こうやってちょうどねネモフィラの花を見に行くわけでしょ。だったらお前花さんの自転車を借りていくのが一番でしょうって言ってね頑張って行ってきましたけどね。懐かしいな。この時もねあれだったね、日の出を見に行ってましたね。懐かしいったらないっすね。こんばんは。こういう時代があったなというね。これがねいつだ2017年だな多分これ。ごめんなさい、2016年ですね。2016年の4月の18日だね。もう3年も前になるんですね。ここの写真撮ってからな。まず桂木さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。あとはね他何かあったかな。他あと面白い出たと言ったら、あとは俺が一番初めてね大洗に行った時とかですかね。すごいですね。洗車パネルとかね、そこら辺のやつをね写真にしっかりとこう収めている時期がありましたね。懐かしい。このパネルはもうね今横型の方のパネルになったからな。初めてここあれだね、ブリアンさんに行った時の写真でしょ。あと他なんか面白そうなのあったかな。ちょうどこの時がね快楽フェスタの時だったんですよね。これガルパンギャラリーさんの中のやつだ。わー懐かしい。初めてお笑い行った時は鉄板ナポリタンとガルパンカツとあんこう鍋と水団子トース屋さんを2時間ではしごした。でキラキラクレープさんだな。
の3年、そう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 、こういうのあった。なんだっけ、ガルパンのね、なんかのイベントの時にね、各人たちが着てきたやつですね。こういうパネル、このパネルどこに行っちゃったのかね。個人的にすげえ好きだったんだけどな。非常にいいパネルでしたよね。いやー、どれもこれも今思うとすげえ懐かしいもんばっか出てくるな。てか、よくちゃんとね、この時のね、写真を撮って、そして、懐かしい。これ、まだあれですね。わかる人は多分ね、わかるかと思いますけど、シーサイドステーションさんがですね、まだアウトレットの名前を名乗っていた時のね、あれですね。いやー、懐かしいなー、本当に。で、多分人生で初めて泊まったお宿がね、中愛丸さんでございましたね。で、まだこの頃は干物屋さんもやってましたね。干物屋さんにミカとかのね、パネルがあったりとかあったなー、懐かしいなー。いやー、すげえ。今、この時にもまだ写真、あれ撮ったのか。赤羽さんとか、あとこれはあれか、高焼さんか。いろいろとみんなそれってすごいよくね作ってるもんですよね。多分こんなところかな、大体の写真としては。これが橋のところでしょ。なんかとにかくいろんなところのね写真をやっぱ撮ってるんですよね。で、宿に着いてちょっと晩ご飯前に一人でプラーっと歩き始めて写真撮りに行って、でその日の晩飯がエビでしょ。この煮付けがうまいんだよね。煮付けと刺身とこの中トロがねすげえうまかった。で、あん肝ですね。そう、確かこの時はね、中愛丸さんのあんこ鍋のプランがあっちの方で食べに行くんだったな。で、潮騒の湯入りに行って朝一のね、朝何時ぐらいだろうね、これ携帯で撮ったの素晴らしいね。朝のね、多分ね、8時ぐらいに6時ぐらいに起きて、これを買いに行ってましたね。ガールズ&パンツァーの戦車道写真集第2ですね。いや、もうこれマジで欲しくてね、これのために必死こいて頑張ってましたけどね。無事にね、2番目ぐらいで買えたかな。いやー、懐かしい。いろんな歴史がこうありますよね。あとこんな人いた。もうなんかね、最初これを見た時にね、なんかすげえ世の中人の間だと思ったけど、これあれですからね。これ別にコラとかじゃないですからね。ガウォークっていうわけでもないですけど、人間がねトランスフォーマー化するっていう感じのねやつでしたね。いやー、この人を今元気にしているんだろうか。ちょっとできればもう一度お会いしてみたいな、こういう人ね。そう、完全にガウォークモードです。いやー、なんだろうね、後ろにね、こうね、立ち上がるとね、他のやつがちゃんとこう、腕とかも出てくるんですけど、トランスフォームするとね、こういう感じになるっていうね。いやー、マジでレベル高えなー、ほんと。入れるのかというところでね、まあ、いろいろとアクアワールドやら何やらと、ちょっといろいろとね、回ってきましたけど、非常に懐かしい記憶でございますね。まあそんなところがありましてね。それでまあその人生2回目のね大笑いの時に、まあその七輪さんにね、こう食べて帰ってきたわけでございますよ。いやー、懐かしい。ちょっといろいろと懐かしい写真が出てきたから、ちょっとまた今度ねいろいろと見て回りたいところですけどね。まあここで七輪さんがですねご紹介させていただきました。ありがとうございます。七輪さんはね、本当にいろいろとなんかね、精力的にね、いろんな新しいメニューとか限定メニューをね出されたりしておりますのでね、もし興味のある方いたらぜひともねおすすめいたしますので、何卒よろしくお願いします。はい、こちらシリーさんの Twitter アカウント ID でございますので、興味のある方ぜひともねチェックのほどよろしくお願いします。さてと、というところでございましてですね、いろいろとそこら辺の紹介をさせていただきましたところで、今日もね、こっちの紹介の方をね、していこうかなと思います。はい。欲しいもパスタ。
新刊紹介コーナー。はい、何も足さない何も引かないイラスト紹介コーナーのお時間でございます。本日もよろしくお願いします。この前ですね、パンが開かれまして、そこでね、手にイラスト紹介コーナーね、紹介をね、させていただければなと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。さあ、というところで、今日まずね、一発目にね、紹介させていただきますのはね、こちらでございますね。はい。こちらですね、1LDK さんっていうね、方がね、描かれたね、ヘアメイクという、漫画でございますね。ユリというよりかは、なんだろうね、若干こう、ユリのね、属性はありつつも、基本的にはね、そのミポリンが、てか、ガルパンの世界が、要はこう未来のね、世界線なんですけども、今度ミポリンがね、結婚するという話になりまして、で、そのミポリンがね、結婚する中で、秋山殿が一応ヘアスタイルというかね、美容師の卵になりたてて、で、それでね、できればね、ミポリンが、ゆかりにね、変わってないイラスト紹介コーナーのまんま。おっ画面と、変わ失礼。ってないですね。いやー、危ない。画面変わってなかった。大変申し訳ない。こちらですね。すいません。改めてですけども、こちらが 1LDK さんの、ですね、新刊ヘアメイクという本でございますね。先ほどもお話しした通り、ミポリンが結婚することになって、で、その結婚するにあたって、いろんな人たちにいろんなね、ものをちょっと用意してもらいつつやっていくっていう中で、その秋山殿にはね、ヘアスタイルをね、変えてほしいということでございますね。いや、誠に申し訳ない。なんか、昨日ぶりというか、2日ぶりだったから、ちょっとそこら辺のね、やつを間違えてましたよね。はい。っていうところのね、本でございますね。なんというかね、ちょっとこう、秋山殿がね、ミポリンに対してのね、思う気持ちだとかなんだとかね、そういった、普通にね、その世界線の中での話なんですけども、やっぱりこうね、秋山殿とミポリンの関係ってやっぱいいんですよね。個人的になんだろうね、大笑い女子に引っ越してきたというかさ、大笑い女子に引っ越してきて、で、本当はね、戦車道をやるつもりなかったんだけども、そのいろいろとね、あって、戦車道をもう一回やることになって、最初のうちはやっぱりこうね、若干こう、嫌々な感じではやってはいたけども、沙織さんだったり、花さんだったりね、秋山さんや、あと、まこさんっていう、もうアンコーチームのみんなから、その戦車道の楽しみ方だとか、なんかこうね、みんなと一緒にやるっていうことのね、その共同作業が、すごくこうね、やっぱ5人は強いんだよな。特にやっぱミポリンの家にいたらご飯会を絶対しようっていう風な話をしてたりとかさ、でも特にやっぱなんだろうね、秋山殿にとってのね、運命の人っていうのはやっぱミポリンなんだろうね。だってね、ほら、アニメのさ、時にもさ、自分、ミポリンはね、最初、沙織さんとかから声をかけられて、それでこう、仲良くなっていったんですけども、唯一、その自分から声をかけていったって言ったら、ミポリンが声をかけたって言ったら、やっぱ秋山殿なんですよね。秋山殿がね、後ろからこう、ついてこようとした時に、ちょっと物陰に隠れて見ているのを、やっぱミポリンが気づいていて、それで声をかけて、そこからね、始まったっていうものなんですけども、いやー、もうそういったものがあるからこそね、やっぱこの2人の関係っていうのは、やっぱ特別なものがあるんだろうなとね、思うね、ものでございました。はい。ということでございましてですね、こちらですね、1LDK さんのですね、新刊ヘアメイクというね、新刊のご紹介をさせていただきました。こちらの方はですね、委託とかはされてはいないのかな。多分次回またこうね、内容、機会があれば、いろいろとね、出されることもあると思いますのでね、興味あったらぜひともね、チェックのほどよろしくお願いいたします。ハットプス、ツイッター、コム001ルドク。はい、こちらでございますけどもね、1LDK さんのツイッターアカウント ID となっておりますので、興味のある方いたらぜひともね、チェックのほどよろしくお願いいたします。
さあ、というところでもう一発でございますけども、もう一発の新刊紹介は、こちらでございますね。あの時声をかけられなければカバさんチームに吸収されてたかも。はい、こちらですね、葉月春さんのね、書かれた新刊でございますね。ゆかりちゃん潜り日記前編ということでございまして、まあ、なんですかね、大学ノートのような形のものに、大学ノートのようなね、形をしたノートにね、書かれたミポリンのね、秋山殿の大好きオーラがね、飛び交わっているミポリンでございますけども、まあ、なんだろうね、中身ね、やや R15 の手前のようなね、描写があるけど、個人的にね、なんていうんですかね、ミポリンが秋山と大好きすぎて、なんかこういろいろとね、なんだろうね、このね、話のスタート地点は夢の中でダージリンがね、ダー様みたいな人が出てきて、美穂さんのね願いをね一つだけ叶えてあげましょうっていう風なのがあって、でそこから話がねスタートしていくっていうものなんですけどもね、結構ねなんか話の展開的にはこれいつも夢中みたいなもんかなと思ったらね、案外意外な方向に進んでいったので、ちょっと後編どうなるか非常にこう気になるところでございますね。ちょっと何卒見れればと思いますのでね、何卒よろしくお願いします。さあ、というところでこちら葉月春さん良いデザインだな。ミポリン放送日記の間違いとも思える。わら。というところでこちら葉月春さんですね、ツイッターアカウント ID でございます。ハットプス、ツイッター、コム葉月春0606。はい、本日もねご紹介させていただきました。ありがとうございました。さてというところでね、もうそろそろお時間もいいところなので、今日のところはとりあえずこの辺にしておこうかしらと。で、一応今日これで終了なんですけども、明日ですね、ごめんなさい。明日はね、私ちょっとねお出かけしてくる都合があるので、お休みになります。なので次回の放送は金曜日の夜10時からのね予定となっておりますので、皆様方何卒よろしくお願いいたします。それでは今日も皆さんお疲れ様でございました。エンディング入ります。初めて来ていただきましたけど、いかがでしたかね。相変わらずね、なんだろうね、結構この番組非常にこうニッチといえばニッチだよね。マジでニッチすぎるからな。ガルパンというよりもね、どちらかというと大笑いの方にこうフューチャリングしているようなね内容でやっていますので、いろいろとね面白いなと思っていただければ幸いですし、こういう番組もあるんだなっていう形でね、こう見ていただければと思いますので、何卒今後もね、よろしくお願いいたします。そういえばちょっと今日紹介が遅れてしまったんですけども、あれですね、カチューシャのなんか寝そべりの抱き枕が出るみたいですね。なんか今日ツイッターの方でね上がってきたけど、あれやっぱエッチだね、本当にもうね。なんかね、抱き枕の絵柄になるとことんね、描いてる人がすごくこうテンション高めに描いてるんだろうなっていう感じが思ってくるので、これはやっぱり非常に素晴らしいなと心から思う限りでございます。はい。さてで、その他はいろいろと今日という
いうわけで、エラキンさんにね、アーシュさんもね、お越しいただきました。ありがとうございます。少しお笑いに行き慣れた人向けの番組ですね。まあそうだね、そうだね、どちらかというと多分ね、そっちの方向性が強いだろうね、大笑いに行って、まあ多分ね、大笑いに行って何回かね、行ったこととかないとなかなかこうね、難しいところかもしれないですけどね、あら BGM が大きすぎる、まあそんなことないから多分これぐらいで大丈夫かな、まあやっぱりこうそこら辺はね、まあできればガルパンという、まあでもやっぱそのガルパンを楽しむんだったらば、まあやっぱりね、大笑いっていうところはやっぱ外せないところになってくるでしょうしね。でも今後またね、第2話がやったり、特にね、もうあと1ヶ月後にはいよいよでございますけどもね、あんこう祭りも始まりますからね。あんこう祭りが始まるともういよいよね、なんか冬だなというか、もう年末だよなっていう感じになってきますからね。食えるかな。つうか俺来月の頭にね、会社での健康診断があるからさ、下手やなんかそこで何を言われるのかがすごい怖いところでもあるんだよね。まあ健康ですね、大丈夫ですねって言われるのが一番ですけどね。さあ、というところでね、今日も初めての方もね、そうでない方もね、お越しいただきましてありがとうございます。もう1ヶ月からそうですよ。ちなみに桂木さんとかってお笑いとかに来ないんですよ。もし来ることあれば、ぜひともちょっとお会いしてみたいなと思うので、何卒興味あったらよろしくお願いします。で、うちの番組でございますけどもね、毎日夜10時から、YouTube ライブにて生放送をね、させていただいております。次回放送に関してですけども、次回放送は、明日ではなくて、金曜日ですね。その日はぜひ、そろそろアンコールでのさせていただきますので、もし興味ある方いたらね、ぜひとも今日初めての方も気になったらね、チャンネル登録をしていただいて、あさってもね、ご来場心にお待ちしておりますので、何卒よろしくお願いします。本日もありがとうございました。さあ、お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送はまた明日の夜10時からの、あさってですね。あさって夜10時からですので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日も頑張っていってみましょう。バンザーイ。